じゃあこんにちは、さゆたかさん、はい、ロッテの佐々木朗希投手、今シーズンのオフメジャー移籍は断念かというふうに、断念かというふうにこれ日本じゃなくてアメリカで報道されました、もうワンシーズン日本にとどまる可能性があるということで、これはアメリカの USA Today の電子版が18日、ロッテの佐々木朗希投手のメジャー挑戦が来季終了後以降になる可能性が高いことを報じたということなんです。でこの記事、まあでもさ、はい、普通だったらいけないんだよそれロッテが容認しないと。そうです、そうです、何勝手にお前佐々木断念かって、来年1年やるようにって、アメリカも失礼な話やな。ただこれ日本の宝を、これもしかすると去年の段階で今オフ行くというふうな、まあ、可能性はな、あの秘密裏で何かあったのかもしれないですね、まあ、確かにあったかもわからないけども、うん、でも今年の佐々木のね、はい、投球とか、はい、まあいろいろ体のコンディションだとか、うん、見てると、まあ、行くべきではないよな、はい、だから素質的には、うんね、それはメジャー級だし、はい、メジャーに行ってもおかしくない選手だけども、やっぱそれなりに実績をやっぱ日本で示さないと、はい、やっぱ相手もお金を出すにしても、はい、じゃあ佐々木が満足できるだけのお金を出してくれるかというと、うん、今の成績では出せないよね、うんうんうん、だからこれはやっぱこう、まあ、アメリカが報道されているように、はい、そう俺らでもそう思うわ。やっぱこう本当に行きたいんだったら胸張って堂々とこの成績を上げて、このぐらいの成績を上げてっていうものは示していかないとな、うん、あのまずまだ1年間ローテを守りきったことがないっていうのも、その体力面で、うん、っていうのもありますね。もちろん、まあ、もちろんそうだよ、うんうん、それは向こうだってさ、まあ、中4日中5日で投げてくるのにさ、はい、中6日でも回れないってなると、うん、やっぱアメリカとしても、はい、いや取ったはいいけどって、うん、体力作りからかみたいな、はい、まあ、そういうことになってくるよね、うん、まあ、それでも、まあ、専門的に向こうでピッシリやったらそれだけの体ができる可能性はあるけどもね、うん、だけどやっぱそれだけの時間が必要だからな、それには。そうですよね、うん、でまたこの記事の中で、まあ、日本の佐々木朗希、今年冬にポスティングでメジャーに挑戦することを確実されていたが、心変わりしてもうワンシーズン日本にとどまる可能性があると、もう複数の球団幹部が話した。これ多分メジャーリーグの複数の球団幹部がもうそういう話が向こうでもう出回っているっていう、いやだからもう取らないよっていうような、取らないでおこうよみたいなこと、そういうことじゃないですかね。それか佐々木朗希投手の例えば代理人であったりとか側からもうそういう話がこううちらでも行われていたのかな、それが表面化したのかなという感じもしますけれど もう佐々木の口から言えばいいのにな、会見でも開いて、いや今年メジャーはもう全く頭に入れてないと、はい、まあ、来年しっかりしたらね、成績を収めてから、はい、向こうに行こうというふうには思ってます。うん、まあ、それにはもうロッテの、ね、許可がいるんだけども、はい、まあ、ロッテ側ともこれからね、そういう話を詰めて、うん、来年フル稼働できるように体作りから頑張りますみたいな、うん、なんで俺が言わないからね代理人代理人みたいなことを声明するとね、はい、まあ、あのね、自分の中でも俺はすっきりするんじゃないかと思うよ、うん、よし来年1年、ね、とにかくあの血眼になって頑張ろうみたいな、はい、そういう意思がこう出てくると、うん、やっぱもう一度なんかこう怖さが出てくるというか、はい、佐々木のね、うん、今なんかねちょっと足に当たりました、もう降板しました、そうなんですとか、はい、立ち上がり打たれちゃいました、はい、負けましたみたいな、うん、なんかちょっとすっきりしないよね。そうです、らしくないよね、うん、でここまであの6勝3敗で防御率も 2.20 というふうに、はい、やっぱりアメリカの評価でもコントロールに苦しんでいるというふうにも書かれているので、ねえ、なかなかとかメジャーに行く成績ではないのかなっていうのは分かりますよ、ね。まあ、あとはメジャーみたいのは千葉マリンじゃないところでの投球をちょっと見てみたいよね、多分。そうですね、風の影響を受けなかったらどれだけのボールなんだろうかとか、はい、どういうバッターの対処をしていくんだろうかとか、うんうん、まあ、他でも投げてるけどもね、はい、今の現状の状態をそういうふうな形でもしっかり把握はしておきたいんじゃないの、メジャーも。
そうですよね。あとさらにドジャースの情報を扱うサイトドジャーネーションではオフシーズンのビッグターゲットは FA にならない可能性という見出しで、佐々木朗希投手が今年の冬にメジャー移籍しない可能性が高まったことを紹介し、早すぎるメジャーの移籍は佐々木投手のキャリアにダメージを与えるかもしれないとも指摘しました。あ、いいね、はい、ドジャースの情報を専門に扱うサイト。やっぱそうだよ、はい、あのね、このまま行ったんでは、うん、やっぱロッテ側に対してもやっぱ失礼だよ、うん、やっぱしっかりしたものを残して行ってきますというようなね、うん、言葉を残していけるようにならないと、うん、本当に行くのって行きますよ。じゃあこれじゃあね、はい、やっぱメジャーの方も取りにくいと思うし、うん、やっぱ今の成績でやっぱ取りにくいよねメジャーもね、うん、あのそこには多額のお金が動くわけで、まあ、だから多額じゃなかったらいいよっていうようなことでしょ、うんうんうん、多分そういうことなんだ。でもそれじゃ納得しないでしょっていうことだよね、はい、だから山本吉野部、うん、今永が言った、うん、それは同等欲しいよねって、うん、いや欲しいですと、うん、いやもしあれだったらそれ以上にって、いやこの成績じゃ申し訳ないけど半額以下しか出せないよってなるとやっぱ佐々木も動きにくいでしょ、ね、自分の価値として、うんうん、だからやっぱりしっかりしたものをねやっぱこう残して、うん、まあ、行くんだったら行ってほしいなとは思うけどね。まあ、彼のキャリア、ロッテでのキャリアの中でどうしてもワンシーズンをその投げきれないというか守りきれないでよく言われているのがその体力面だったりとかガラスの体っていう風にその見出し出ることもあるんですけど、そのロッテでの例えばそういった彼のケアとか体力面でのそのバックアップっていうのはそれどういう感じになっているんですかね。なんか過保護だとも言われたりもしてますけれども、うん、まあそうだな、過保護にする理由っていうのが金の卵だから、うん、そのまあ一つの商品としてメジャーとのですよね、まあ、まあ大事にするわな。まあ、しかしなんていうの、周り野球をやっていく環境がすっきりしてないんじゃないかなっていうの気がするよね、うん、だからまあ今年春先の騒動があったりだとか、いやそうじゃなくてやっぱ佐々木に純粋に野球をやらせろよと、はい、ね、いやその中で体も作っていくし、うん、ケアもしていくし、まあ、そうしたら持つんじゃないのって、まあ、いろんなことがこう入り込んでて、はい、なんか重荷を背負って投げてるような感じがしてならないんだよ、うん、だからそうじゃなくてやっぱりすっきりした形で、だからもう声明出しゃいいと思うよ本人が、本人が X でもいいですし、いやもうその方がねすっきりすると思うよ、うん、すっきりして迎えると思うよ。だからまあ野球選手の1年2年っていうのはすごく長い時間だけどね、まあ、だけどここで1年本当に歯を縛って頑張ったら道は開けてくるっていうふうに考えると1年ぐらいねやったって損はないと思う、うん、もちろんそれで自分のまた価値がそう上がるからね、まあ、上がるか下がるか分かんないけどねやってみないと、はい、まあ相手もいることだから、うん、まあ、だけどこのままではねやっぱ本人も不本意になるし、うん、メジャーも取りにくいという、うん、だから一番何をしなきゃいけないか頑張るしかないんで。そうですよね、まあ、みんな頑張ってメジャー行ってるんだから、うん、で山本由伸、ね、肩の不調で休んだけど、はい、そらオリックスの時はめちゃくちゃ頑張ってたもん。そうでしたね。そうだろう、それを何年も続けてましたね。 そらね向こう行ってね故障するって分かるよ、うん、それ以上に腕振らなきゃいかんのだから、だから並大抵のことではやっぱメジャーには通用しないし、うん、佐々木朗希もね山本由伸見てたら分かると思うよ、うん、あれだけ投げていって故障って分かるもん。そうですよ ね、で投げないで1年間ローテーション守れないで、うん、ね、はい登板しましたまた休むってもう批判の嵐だから多分あの自分が苦しみますよね、向こう行って、うん、だからまあ頑張ってほしいなって思うね。そうですよね。なんかその一方でなんか中日の高橋宏斗投手のかなんか株が急上昇してるみたいな。当たり前だよ株上がるところじゃないよ、まあ、そうですよね。いやめちゃくちゃなピッチャーだよ、ね、いいピッチャーだよ。数年後にはやっぱりメジャー行きますかね、ポスティング。いやそりゃ行くでしょね、やっぱそう故障しなきゃいいけどな。で、あのプラスメジャーリーグ、まあ、もちろん、ね、WBC で非常にもうかあの海外のチームからも評価を受けてるっていうのはあるんですけど、さらにこの今のピッチングでどうでしょう、複数の球団がもうちょっと代理人通してアプローチみたいなのは可能性あるよ、ね、ありますよね。そりゃボールに力が違うもん、うん、だからまあそりゃもう高橋宏斗って
ね、今年頑張りました、行ってきますみたいな、うん、OK みたいな感じだろうけどな、まあ、だけどまだ出せないな、もうちょっと若すぎますね、まだちょっと若いので年齢的には、うんうん、出られると困るからね、中日が。いやそうですよ、高橋宏斗投手では絶対勝ちが計算できるっていうね、でローテーションも守れるしな、そうですそうです、でスタミナもあるし、うん、まあ、とにかくバッティングでも純粋に一生懸命やるしな、はい、そうなんですよ、ね、だからその純粋さがいいよね、うん、まあね、今年の、ね、なんかこういった形でこの日本のマスコミではなくてアメリカの報道で、うん、まあ、佐々木朗希投手が今シーズンオフメジャー何年かみたいに入ってきましたけれども、やっぱりちょっとね本人の口からもなんか聞きたいなっていうのは、まあそうだな、まあまあでも本人もこの状態でいけるなんていうのは想像しないんじゃないの、うん、まあ、それだったらもう今年1年頑張って来年1年頑張って、ね、うん、あのロッテと交渉して、うん、まあ、いけるように頑張りますと、うん、いうようなことだったらファンも後押ししてくれると思うし、ね、そうですね、あの自分自身納得してすっきりメジャーに、まあそうね、いけますもんね、はい、その方が、まあ、そういう風になってほしいな、そうですよね、はい、まあ、佐々木朗希投手というとあの脱三振の、ね、記録も作りましたし素晴らしいものを持っている、うん、選手なので、ぜひその力を発揮してメジャーに行ってほしいなと、まあそうだね、はい、思います、はい。